日本関東地方神奈川県横浜市港南区上、長屋町長屋は神奈川県横浜市港南区の町名。上、長屋1丁目から6丁目と上長屋町からなる。東西に環状2号が通り、道道の北が1から4丁目、南が5.6丁目となっている。町の東部で横浜横須賀道路と環状2号が交差するが、インターチェンジは設けられていない。 町の南部を市営地下鉄が通り、隣接する丸山台に上、長屋駅がある。面積は以下の通りである。住宅地の地価は、2014年1月1日の工事地価によれば、上、長屋1から27から3の地点で19万1円、平方メートルとなっている。1889年4月1日、相模国鎌倉郡、長屋村、上野庭村、 下付庭村のそれぞれ全域と平戸村の飛び地が合併して長野村となった。長野村内には旧村名を承継して4、大技が形成された。1936年10月1日に長野村は横浜市に編入、中区の一部となって大技上野庭と大技下付庭が野場町に、大技長屋は上長屋町と下長屋町になり、下長屋町は 大技、平戸を編入する。1943年12月1日に文区により、南区に編入。1969年10月1日に、校内区に編入された。1979年7月23日には、上長谷町、下長谷町、野場町の各一部から上、長谷一一から六丁目が新設、住居表示が行われた。 なお1990年7月9日には、上、長屋6丁目の一部が、下長屋町の一部とともに、改めて住居表示して、下長屋1から4丁目となっている。上長屋町には、現在も住居表示を実施していない地域がある。地名の、長屋は長い谷に由来していると考えられている。二千十七年十二月十一日現在の世帯数と人口は、 以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。